はい、皆さんこんにちは。今日はお母さんと一緒のお腹の減る歌についてですね。作詞は坂田さん、作曲は大中さんとなっていますね。この歌も昔からあるすごい懐かしい歌ですよね。皆さんが子どもの頃もたくさん聴いてきたんじゃないかなと思います。ただお母さんと一緒ではあまり聞くことのない歌だったかもしれませんね。私は小さい頃に聞いていたので懐かしいなと少し感じました。はい、今日はお母さんと一緒のお腹の減る歌についてでした。次の動画を楽しみにしていてくださいね。